はい、コナンです。ドラゴンボールレジェンズやっていきます。今日ね、2日目ということで、今日はガチャを回してキャラを増やして使っていきたいなと思います。結構ね、今回回せるんですよ。ダイヤがね、2800あるんで、20連そしてプラスアルファでね、回していきます。派手なガチャ演出だよね。あのね、演出もね、見ものです。さあ、ここで引いてリリース。このカメハメハチックな、今回ね、レアリティがスパーキングっていうのがね、 SP、 これが一番レアリティ高いです。だいたい 5% ぐらいの排出率と言われている。そしてエクストリーム、これがね、まあだいたい普通っていうかね。そしてあとヒーロー、あ、エクストリーム来た。エクストリームでもね、結構すごいんですよ。まあだいたい 20% ぐらいの排出率って言われてますね。スパークリングも来たね。ヒーロー、まあこれ通常のレアですね。あ、ヒーロー、ピッコロ、だらしないな。まあでもね、なんかヒーローでも育てると結構使えるらしい。お、エクストリーム、今回なんかガチャ運いいぞ。お、またヒーロー、ベジータ。お、エキストリーム来た。お、ヒーロー。なので、まあどうだろう、お、今回よくね。まあスパーキング SP 来たのはね、もう使っていきます。そしてエクストリーム入れて、まあヒーローもね、ちょっと一人はね、使ってみたいと思います。さあ、20連目いくぜ。そして投げ飛ばす、カメハメハ。ちょっと溜めて引っ張ってみました。そして、お、お、ヒーロー、ヒーロー。なんかこのガチャ楽しくね。エクストリーム来た、天津飯。そしてヒーロー、ヒーロー多いな、2回目。お、でもエクストリーム結構来てる。でね、同じキャラかぶってもいいんですよ。とつってくっていうかね、そして強くなってくんで、まあよくあるスマホゲーにあるパターンなんですけども。そしてヒーロー、エクストリーム、スペシャル来い。お、ヒーロー、ピッコロ。まあまあまあって感じでしょうね。さあ、限界突破、リミットブレイク、強くなっていくんですよ。これでもうどんどんね、限界突破していきます。まあまあ、でも欲しいキャラ引けたし、孫悟空ね、まあいいでしょう。まあこればっかりは運だからね。そしてこれ1日1回20で引けるんで、これも回してみましょう。単発でいきます。それにしても派手な演出だよな。まあでもこの演出がね、楽しいんだよね。さあ、カメハメハ。お、お、来たね、エキストリーム、リミットブレイク。これ相当強くなったんじゃないでしょうか。アビリティアップグレード。さあ、それではね、パーティー組んでいきます。一応ね、6体選ぶことができます。まあ実際戦うときはその中からまた3体選んでやっていくんですけども、このあたりうまくね、バランスよく選ぶのがポイントだと思うんですけど、なかなか難しいよね。この属性があってね、その相性みたいのがあるんで、まあそうは言ってもね、難しいよね。まあスペシャルは使うとして、スパーキングね、そしてエクストリームも入れていきます。あとね、このパーティー6体あって、実際使うの3体なんですけども、経験値は全部ね、あの出ていない6体とももらえるんで、まあ育てたいこのキャラをね、うまくこう組み合わせてやっていくのがいいんじゃないかと思います。さあ、パーティー1使っていきましょうか。まだちょっと最初だから、どんな感じか様子見に近いけど、
この相手のね、種族じゃねえな、この色は相性を見てね、まあ、今回孫悟空は使いましょうか。スパーキング、まだ俺の恐ろしさが分かってない。さあこんなパーティーで行ってみます。まだねちょっと今一歩ねコツがつかめてない。ここはタップして、ああダメだ、取られた。まあなんかよくわかんないんだけど、まあ楽しいんでいいかなって。まあこの後ねやっていきながらね、いろいろ攻略バトルのねコツとかもね掴んでいきたいなと思います。まあ、まずはこの必殺技っていうかね、どんどん出してきます。ここで勝ちたい。ああダメだ、いつもここ取られるんだよな。もっと連打するのか、タイミングなのか。もうどんどん出していきましょう。俺に任せろ。さあ孫悟空スパークリング、やっぱ強いんだよな。おいけるいける、ライジングラッシュ。ライジングラッシュはねいかに当てるか、これねかわされるとちょっと痛い。逆に言うとね、あれ食らうと終わりなんで、うまくかわさないといけないんだけど、まだね食らっちゃうんだよね。タイミングよく避ければ避けれるんですけど、さあこれもまとも食らったらいけるでしょう。ライジング KO。 そして残り1体、こっちのエクストリーム孫悟空で、かっこいいよねキャラデザインという。このうまくねゲージ溜めながらこう接近したり離れたりしながらやるんですけど、よしこのスパークリング孫悟空むっちゃ強え。ちょっとねまだレベルもね上げきってない、もうさっきゲットしたばっかなんでまだこれからなんですけど、どうなんだろう、最高レベル300ぐらいまである、あるみたいなんで、もうちょっとこれからねやり込んで上げていきますよ。結構面白いんだよねこれ、やりだすとねもう時間を忘れてやってしまう。いったぜカメハメハ。さあクリア。さあレベルねガンガン上がります。そしてクリアボーナス、さあ対戦やってみようか。対戦ね難しい正直、人相手なんでみんなうまいんだよね。やべえな、戦力的にはあっちの方が全然上だぞ。8万とかある、レベルがなもう違うもんな。まあそこはテクニックでいきますよ。ないけど、せいぜい楽しませて。ああ、いきなり来た。なんとかね避けながら、ああダメだ。あのなんかびっくりマークみたいのが出た時にクリックすると避けることができるんですよ。まあただちょっとタイミングが難しいけどね。そしてもうどんどん打ってくぜ。このコンボをね出していきます。あーダメだ、食らった。もう強え強え、やべえなこれ。あーやられた。さあ孫悟空いくぜ。孫悟空対孫悟空みたいな、もうわけわかんない。カメハメハー強力だよね。おー避ける、うまいな。あーダメだ、ここは取りたいな。でもおっしゃー、おっしゃいい感じ。コンボ14コンボいくぜ。このままつなげていく。おしタップタップ、おいったいった、初めていきました。もっとタイミングよくタップすればいけるね。さあこれ取れそう。あーやべえ、ライジングラッシュ避ける。あーダメだ、食らった。もうこれダメだこれダメだ、ズタボロです。あでも
あ、ダメだ。ライジング KO だ。このベジータ様とやり合えるとは強え。やっぱこれ対人戦で勝てるようにならないとダメだよね。やり込んでいきます。ちょっとねストーリーの方進めましょう。ちょっとね対人戦はもう少しレベル、キャラのねレベル上げてからじゃないとちょっと辛い。さあパーティー2でいくぜ。このゲームねスタミナ制なんですけども、まあストーリーの方はスタミナ制で対人戦はあの無制限にできます。まあスタミナ制なんだけど結構回復が早いんで、まあ楽しめるかなと思います。さあキャラねどうしようかね。バランスよく選んでいきます。覚悟はいいか。さあここは勝ちたいね。さあまず必殺技順番に出していく。いい感じ、当たってる当たってる。コンピューター弱えな。さあいい感じ削ってく。おお次だ、撃ってきた。さあどんどん撃ってくぜ。いけそうだね。さあライジングラッシュ、当たったか。当たったね。よっしゃ、ハメハメハー。よしライジング KO。 さあ次も行くぜ。ちょっとね今キャラ相性が不利なんだよね。あの赤矢印下が出てるんですけどちょっと変えます。いけるかな。結構ねこのキャラ相性が効くんですよ。さあ必殺技出していく。まだねちょっと戦い方がねうまいっぽよく分かんない。さあコンボを続けながら来たぜ、ライジングラッシュ。さあこれでいくぜ。おし決まった、カメハメハ。さあいったね、ライジング KO フィニッシュ。身の程知らずが。スカッとするよねこのゲーム。さあクリア、がっつりレベルアップです。そして報酬いただきます。そしてミッションもすべてクリア、チャレンジコンプリート。